吹雪テトラ。どうもこんにちは、吹雪です。 GH2.8 をゼロにするやつが出ました。フィルターがないとゼロにはならないようです。めぐりん水草を育てる軟水化パック3個入り598円でした。ジェックス観賞用品、水草の成長を楽しむめぐりん、香水を軟水にする水草を育てる軟水化パック。水草に元気がない時にカルシウム汚れの軽減も。小型容器やフィルターの隙間、ペットボトルに入れやすいスリムタイプ。3個入り1個あたり30リットル分 ×3。 材質はカチオン交換樹脂ポリエステル、原産国インドネシア。サイズは 4×12cm。 屋内淡水観賞魚飼育専用。カチオン交換樹脂がカルシウム、マグネシウムを吸着し、飼育水の高度を下げ、弱酸性の軟水を好む水草生態に適した水を作ります。スプレーボトルに入れて使用することで、パルラリウムなどへの霧吹き時のカルシウム汚れを軽減。フィルターの隙間はペットボトルに入れやすいスリムサイズで、1個あたり走行度 50mg/L。 これ何かというと、これデルフィスの表なんですけど、 50th はドイツ高炉だと GH2.8 です。 2.8 以下は0になると。ペットボトルに入れて振ったら 10-20mg/L にできます。水槽の石、底砂からの見えだら溶質は足し水によって吸着能力を超えた場合は効果を発揮しません。 QR コードも載ってます。こちらジェックスから出ております。ゆっくりやってると時間かかるんで、もう今日はもう軽く見ます。3個入ってます。ジェックスのスリムフィルター DCX 入れてみるか。これが一番小さいやつ SS。 ここに入るのか。あ、余裕で入るわ。スリムフィルターの中に余裕で入ります。だからこういう小さい外分けを使ってる人も、これ一番小さいサイズなんですけど、新作の DC シリーズ余裕で入るので、軟水ができると思います。3個ぐらいも入るね。柔らかいので、とても小さなビーズみたいなやつが入ってるんじゃないかと思います。目の細かい不織布です。メグリーンって小さな水槽向けなんですよ。だから小さな水槽にアロワナ入れるわけないので、小さな水槽に入れるところって小さな糞をする生態なので、多分この不織布でいいんですよ。水道水30リットル入れました。まずはコトブキの外掛け式フィルターを動かします。これの方が内部循環いいので、今回これを使います。この右側にろ材ボックスがあるので、ここにこれを入れてみます。あ、沈むね。あ、マジか、これ沈むパターンか。こういう小型用品で浮くやつ多いんですよ、今までの傾向で。あ、これいいな、すごい使いやすいわ。30リットルの水道水、何も入れてない水道水10リットルを用意しました。この状態で1日様子見ます。翌日でございます。まずは水道水の TDS。 66ppm です。軟水化パックは 66ppm です。続いて pH、 左水道水、右軟水化パック。水道水は緑色なので pH 7.0 です。軟水化パックは水色なので pH 7.5 です。軟水化パックはフィルターを使っているので、水中の二酸化炭素が少し抜けて pH が上がった、だから 7.5 になっているだけです。続いて GH。 1,2 色が変わりました。軟水化パックは GH1.12 です。3,4,5 色が変わりました。水道水は GH2.8 です。フルチテトラ、まとめるとこんな感じ。 TDS pH 変化なし、 GH が1台でした。抜擢した水の pH が今 7.5 なので、これは変動ないです。 GH0 台を期待したんですが、1台でした。吸着速度変えてないんですよ。だからもしかしたら 3,4 日回さないと、完全に 50mg/L はゼロにできないのかもしれません。まあ利点としてはやはりちゃんと沈んでくれる、様々なろ過装に使いやすい、そして今1日回しましたけど、このフィルターから異音が発生してないんですよ。細かい粒子のあるやつを入れると、こう吸い込んでうーんっていう音がいつも鳴ってうるさくなるんですけど、これ一切静かなままなんで、粉は発生していないのでインプラの負担になりにくい。小型水槽用だけど、一応90リットルまで対応しているので、まあ、ペルコなどの、まあ、5リットル前後の飼育容器をメインに1個だけ使ってる人間だと普段使いできるのかなと思います。60センチ水槽の人間だと、よほど軟水の環境に住んでいないと、これは2つ買わないといけなくなるし、お金が消えていくので、限定的な使い方の方がいいと思います。1回きりっていうのは残念だよね。1ヶ月間吸着し続けますとかだったらよかったんだけど、やっぱりもう一度吸着してしまったらもうそれで終わりという、吸着速度も速くはないので、うーんっていうのが私の意見でございます。ご視聴ありがとうございました。バイ。